吉谷さん、メッセージありがとうございます。億万長者合宿もいよいよと言いますかね、全然いよいよじゃないんですけども、都市封鎖ってものがね、全然話題違いますけどね、東京の方で都市封鎖が行われているようです。まあ明確な都市封鎖ではなくて外出の自粛ということですけども、大体ね、都市封鎖には段階があって、最初はこういうふうなね、自粛のお願いから始まるんですよ。で、徐々に強制力が出てくるのは、実はね、国民の多くの人がそれはもうやらない方がいいんじゃないのっていうふうなね、こういうふうなね、雰囲気なんですよね。で、最近でしたら K-1 の大会をまあやったら多くの人がね、けしからんとか言って怒るわけですけども、これね、実は国民の多くがそういうふうに心理誘導されているということなんだと思います。で、やっぱりね、常識的な考え方をすると、多くの人がこう思ってることをやるといいのか悪いのかっていうところが常識的ってことなんですよね。でも私みたいにね、隠居してしまうと常識とはおよそかけ離れた人生を送ってますんで、どちらかというと非常識な考え方に味方しがちなんですよね。まあ、ですんで今回 K-1 がね、大会行われましたけども、今度28日にも行われるそうなんですよ、東京で。まあ、ぜひやってほしいなと思うわけなんですよね。私は格闘技を見に行ったりとかする趣味はないんですけども、なんかね、多くの人が考えてることって応用にして、間違いと言いますかね、考えてないことなんですよ。みんなが言ってるからそうしてるだけなんですよね。みんなが並ぶから並ぶとかね、みんなが買うから買うとかね、こういった形で流行りってのは、ムーブメントってのは起きるのかと思います。ただどんな時にでもですね、自分流のスタイルを貫いてる人っていると思うんですよ。前回の動画、私はね、切ったままお送りしましたけども、編集もせずに。まあそれはですね、まあ前半も後半も見てくれるだろうなっていう吉谷さんへの信頼でもありますし、まあいやらしい言い方すればね、これ繋いでくれるだろうと。繋いで編集して一本にしてくれるだろうっていうふうなね、そういう見込みもあったわけなんですけども、まあ言ってみればね、そういうふうなことに付き合ってくれる人だからこそ、1万本リレー、2万本リレーっていうのね、このリレーも成り立ってると思いますし、全てをね、受け入れるというかね、一目置いてるっていう関係だと思うんですよ、これが。でもやっぱり非常識ですよね。こんな全く何もね、意味のない動画をやり取りしてると。結果的にそれがね、再生回数になったり、チャンネル登録になったりとか、視聴者さんの声になったりとかするんですけども、それを狙ってるわけではないというね、何も狙ってないというね、この非常識な動画のリレー。でも非常識だからこそ、1万本に向かって、着々とね、進んでいるってことですよね。もうこれもね、この動画のやり取りも1年以上やってますよね、もうね。すごいですよね、考えてみたら。湯河原での合宿、いからでした、いつでしたっけね、懐かしいですね。あそこで私は、私のチャンネル登録1万人近くいるこの動画の中で一人ずつを対談で紹介しましたけども、もったいなかったですね。私ね、今でもチャンネル登録1000人の方が私の動画を紹介してくれるって言えば喜んでホイホイ出ていきますよ。だから1万人だったらなおさらですよね。10万人だったらもっとなおさらです。当時私がね、多くの湯河原の参加者さんの YouTube チャンネルを紹介した時っていうのは、今の私に置き換えてみたら、チャンネル登録30万人ぐらいの人のその動画にね、対談で出させていただくみたいなことだったと思うんですよ。非常にもったいないことしましたね。後悔先に立たずと言いますか、あの時に YouTube しっかりと取り組んでいれば、今頃大きく育っていたんではないかなと思います。まあこれも非常識的な考え方です。常識的に考えたら YouTube 毎日更新続かないですよ。だから普通の人で終わっていくんだと思いますんで、ぜひね、この動画を見た方、億万長者になってみよう、いや億万長者じゃなくても苦しい状況をなんとかね、お金の問題をクリアにしたいなと思ったら、まず常識を離れて非常識な道の第一歩を進むことを、お勧めしますよね。その先には今までとは全く違った人間関係、そしてお金関係、そういうものが待ってると思います。まあそこにね、一歩こぎ出していきましょうという激励の意味を込めて今回の動画にさせていただきます。それではまた、いってらっしゃい。